皆さんに心配をかけてしまったわね。ごめんなさい。無理してないよな。大丈夫よ。それに急いで向かわないといけないから。クナドゲートにね。またあそこに戻るってこと？あれをどうにかする方法をママは知っているの？ええ、クナドゲート内部にあるもつれを消さなければ世界はいずれ滅びてしまうことになる。もつれ、それは一体何です？詳しい説明はクナドゲートのところへ行ってからにさせていただけませんか？わかった。みんな、クナド高速へ出発する準備をしよう。お母さん、こっちに座って待ってたら？ありがとう。大きくなったのね。え、なんだよ急に。海抜群に入ったのね。カイトは元気？仲良くやってる？元気だよ。仲はあまり良くはないけど。そう。ねえ、あなたたちの時代、この現在に起きていることを簡単に教えてくれないかしら？ってところね。あと残された問題がクナドゲートの存在なの。ありがとう。私の持つベイブのデータと合わせると、いろいろなことが理解できた気がするわ。そろそろ出発できそうかしら？あ、うん、そうだな。お母さん、あのさ。お父さんに似てきたわね。え、そんなことない。似てるのは兄さんの方だよ。俺はあまり似てないって言われるんだ。顔じゃなくて雰囲気の話よ。ねえユイト、お父さんのやっていたこと、黙っていてごめんなさいね。責められて当然のことをしてきた人だけれど、トゲツを追われた私を助けてくれた優しい人なの。カイトもね、この国を変えるんだって言って小さい頃から政治家の道を志していたのよ。でもやっぱりお父さんと同じ道を行くしかなかったのね。兄さんが。でも俺。大丈夫よ。ユイトとカイトはお父さんとお母さんの子供なんだもの。きっと仲良くできる日が来るわ。うん。早速だが、クナドゲートへの対処法を教えてほしい。もつれとやらもそれに関連があるのだろう。結論から言うと、ユイト、カサネ、あなたたち二人でクナドゲートの中へ入り、もつれをほどく必要があるの。ここで言うもつれというのはあくまで概念よ。時間に干渉した痕跡が絡まった赤い糸のように見えるはず。トゲツの理論によると、時間跳躍のたびにクナドゲートのような次元の穴が作り出されては消えるはずなの。それが消えていないのはユイトの力が重ねの力と共鳴したためなのよ。クナドゲートは理論上作られるはずのゲートとは違って歪んだ状態で存在し続けてしまった。歪んだゲートを経由する時間跳躍はもつれを生んでしまうの。そのもつれさえほどくことができればクナドゲートを閉じることができるのよ。歪みか。まだピンとこないけど、クナドゲートに入るってつまりあの空の穴の中に入るってことか？もしかしてクナドゲートの中にはあの不思議な空間があるのかしら？ユイトも見たでしょ、初めてゲートが開いた時よ。あ、
あの変な映像がたくさんあったところか。そうよ。クナドゲートの中にはカサネが言う不思議な空間が存在しているの。レッドストリングス能力者の主観にのみ存在する概念空間。トゲツはクロノスターミナルと呼んでいたわ。時間を移動するための駅、分岐点といった意味合いでしょうか。うん、ユイトとカサネにしか認識できないわけか。我々が未来へ飛んだ時には気づかなかったのも道理だね。そしてゲートが生まれたこの2020年から他の時代へ時間接触すると、そこにもつれが発生するの。時間接触、それって時間跳躍とは違うの？時間跳躍を含んだもっと広い意味ね。その時代にたどり着かなくても生きかける、つまりその時代にレッドストリングス能力者の存在が一瞬触れただけで干渉したことになる。それが時間接触。実際にどの時代にもつれが発生しているかはあなたたち二人が行って確かめるしかないわ。結局はユイトとカサネに託すしかないのか。もつれを見つけたとしてどうやって解くのかも行ってみないとわからなそうだな。クロノスターミナルは二人の超能力で概念化された世界だから、二人なら解き方も必ずわかるはずよ。理屈じゃなく直感としてね。それに微弱とはいえ私もレッドストリングスを使えるから、ここから二人をサポートするわ。とにかくまたレッドストリングスを使ってクロノスターミナルへ行けばいいのね。今度は俺も一緒に飛ぶんだな。どんな危険が潜んでいるかわからないぞ。しっかり準備をしていけ。二人とも危なくなったらすぐ帰ってきてね。ああ、任せてくれ。そのお袋のことは頼む。大丈夫、心配しないで。若菜さんは私たちが守る。さあ、ゆっくりはしていられないわよ。行けそうなら私に声をかけてね。お母さん、せっかく会えたのにろくに話もできないな。こんな状況だから仕方ないのは分かってるけど。カサネ、行けるか？ええ、大丈夫。二人で意識を集中してクロノスターミナルの光景をイメージするのよ。クロノスターミナルへ。必ずもつれを解くんだ。本当に来られたみたいだな。あの窓みたいな風景の一つ一つが過去や未来へつながってるのか。キョロキョロしてる場合じゃないわよ。もつれを探さなきゃいけないんだから。3回目ともなると重ねは冷静だな。けどどうやって探す？今のところ何も感じないけど。これはきっとママよ。俺たちを導いてくれてるのか。行ってみよう。カイ！どうしてクロノスターミナルの中に？落ち着いて。そこはあなたたちの認識で形作られた空間、概念の世界よ。本来とても不安定な場所なの。恐れや不安、感情の揺らぎがそのまま場に影響して過去の記憶と結びついて怪異の姿で現れたんだ。つまりこの怪異たちは私たちの精神的未熟さが作り出したものってこと？そう言われるとなんかカッコ悪いけど、俺たちが作ったんなら俺たちで倒すこともできるよな。
あなたたち二人ならきっと大丈夫よ。だけど、十分気をつけて。俺たちの認識が作ったってことは、この回は幻なのか。本物にしか見えないぞ。私の力が本物と認識している以上、実在しているのと同じよ。本気で畳みかけるぞ。終わりだ。使わないと危険だわ。行けぞ。この風景は2009年のあの日の旧海抜群病院。これがもつれなのね。ああ、理屈はわからないけど確かに感じる。間違いない。これを解く方法はレッドストリングス。俺たちの超能力でだよな、きっと。ええ、私も感じたわ。私たちの超能力で解けるはずよ。また怪異が出たぞ。仕方ないわ。怪異の相手をしながらもつれを解きましょう。大丈夫。私たち二人ならきっとできる。そうでしょう、ユイト。ああ、そうだな。行くぞ。ここで出し切る。無念して。次だ。なかったわ。あれだけで優勝した。受け取って。
これでクナドゲートは消えるのよね。なあ、カサネ、あの日俺を助けてくれてありがとう。まだちゃんと俺言ったことなかったからさ。え、何突然。11年前病院で俺を助けてくれたのはカサネだろ。はっきり思い出したんだ。ベルペッパーだった俺はあの時から突然超能力を使えるようになった。俺が力に目覚めたのはきっと、多分だけど、カサネの力を分けてもらったからじゃないかな。何それ、超能力は分けられるものじゃないわ。うん、自分でもおかしなことを言ってるって分かってるよ。でもだとしても、あの日の出会いがあったから俺は今も生きてるし、こうして海抜群になるっていう目標を得られた。そう思うんだ。だからありがとう、カサネ、俺を助けてくれて。どういたしましてでいいのかしら。ピンときてない顔してる。でもそれでいいよ。さて、これでもつれはほどけたよな。みんなも心配してると思うし帰ろう。ママの力まだ消えてない。もしかしてもつれは一つじゃなかったのか。だったら簡単な話、全部のもつれをほどけばいいだけだわ。だな。よし、行こう。さっきのもつれ本当にほどけたんだよな。そのはずだけど、どこかすっきりしないわね。重ねもか。何かが引っかかるんだよな。また出てきたぞ。できるはずだ。これでもつれは全部ほどけたのかな。ねえユイト、もし歴史を変えられるならって考えたことはある？過去に時間跳躍してってことか。そんなことしたら新しいもつれが生まれちまうだろう。クナドゲートを消した後の話よ。もしも自由にレッドストリングスが使えたとしたら。それはそりゃ考えたことあるさ。あの時ああしていれば、ああしていなければ助けられたのかもって。後悔は消えないよ。どうすればよかったのか。俺は凪に答えてやることができなかった。ならレッドストリングスで過去を変えたい。いや、そうは思わない。たとえ過去の何かを変えたとして、その先の未来がどうなるか誰にもわからないだろう。俺と友達にならなきゃ巻き込まれなかったかもしれない。海抜群に入隊しなければ、憧れなんか抱かなければ。そうやってどんどん過去をいじって
あいつの人生を上書きしていくのが助けるってことなのか。凪だけじゃない、過去を変えるってことはこの世界全ての人の人生を背負うってことだ。そんなの一人の人間が抱えられるものではないわね。うん、自分の願いの他はどうなっても構わないなんて俺は違うと思う。まだ受け止めきれないこともたくさんあるけど、目を背けてなかったことにしちゃいけないんだ。おかしな質問をしてしまったわね。でも驚いた、いえ安心したのかもしれないわ。私も似たようなことを考えていたから。そっか、多分昔の私なら今とは違う答えを出していたと思う。みんなと出会って少しだけ見る世界が変わったのかも。ああそれわかるよ、俺も同じだ。俺たち実は結構気が合うんだな。そう決めつけるのは早計だと思うけど。お母さんの、もしかしてまだもつれがあるのか。でももう時間跳躍した時代なんて、いえ考えてる場合じゃないわね。ユイト、行ける？大丈夫。脳の使いすぎかな。ちょっと疲れてきてるけど。急いだ方が良さそうね。時間跳躍したのって、さっきの2つの時代だけだよな。ええ、他に接触した時代なんてあったかしら。あれってスメラギの門。そうだ、重ね、最初の時に見た映像だよ。あ、ヤクもスメラギの、あの時にももつれが生まれてしまっていたのね。元連隊長、まだ湧いてくるのね。とにかくもつれを早くほどこう。よし、もつれは。ユイト、まずい、
私もこれ以上は。俺たちやったのか。これで全部ほどけたんだよな。多分だけど何か違和感がある。カレンとヤクモ、スメラギ、一体どういう。くそ、意識。ユイト、カサネ。お母さん。ママ。ここ、よかった。気がついたみたいね。私たち、無事に戻ってこられ…どういうことだ。なんで、クナドゲートは消えてないんだ。それは…お疲れ様。二人ともよく頑張ったわね。もう大丈夫よ。え？だって、まだ…ママ、私たちもつれはほどいてきたわ。なのにどうして。あとは私に任せなさい。な、何を。ありがとう、元気に育ってくれて。素敵なお友達をたくさん作ってくれて。そのつながりはどんな赤い糸よりも価値のあるものよ。いつまでも大切にしてね。ママ。母さん、過去に戻るのか。戻ったらトゲツが。必要なことなの。ごめんなさいね。これ以上一緒にいると辛くなってしまうから。待ってくれよ、まだ話したいことがたくさん。ママ、ユイト、カサネ、どうか幸せな未来に生きてくれますように。今日なのね。脳は渡しても、未来の記憶は渡さない。カイト、ユイト、カサネ。捕獲対象、若菜の死体を確認。死因、
人格矯正装置の暴走による脳への過剰な負担と推察、不可逆な記憶全消去処置が実行されたと思われる。記憶領域へのダメージ甚大。規定の命令手順に従い脳の回収を実行する。そうか、お袋が時間跳躍した時のもつれが残ってたのか。ママ、自分がいる限りクナドゲートは消えないんだって。先に私たちに事情を説明してくれたのよ。二人にもおば様が話してくださった内容をメッセージで預かってるから転送しておくね。若菜さんは自分がもつれを作ってるって最初から分かってたみたい。気持ちをこらえて笑顔でお前らと別れたかったんだよ。立派な人だぜ。若菜さんが本当は、おい、その若菜さん11年。うん、こいつで本当はごめん、悲しいのは妙だね。若菜さんは戻った、なのになぜ消えない。本当にもつれは全て解いてきたんだな。私たちが感じたもつれ、11年前と50年後、それとヤクモスメラギの時代、全部解いてきたわ。は？ヤクモスメラギの時代に何の関係がある？俺たちがヤクモが暗殺されるところを見ちゃったせいで、多分もつれが発生してたんだと思うんだけど。何言ってんだ。確かにヤクモは事故で重傷は負ったが、暗殺なんてされてねえぞ。私たちにもよくわからないわ。だけど見たのよ、ヤクモスメラギがカレンに殺される場面を。何ですって。あの時はもつれのことでいっぱいいっぱいだったけど、そう、確かにあれはカレン元連隊長だった。カレンはカサネの超能力をコピーしているわ。ユイト、あなたの超能力もコピーされたとしたら。いや、俺の超能力は危ないところで。あ、そうだ、カレン元連隊長は重ねの超能力と俺の超能力を共鳴させて時間跳躍をしたのかもしれない。つまりクナドゲートが消えないのは、カレンがヤクモの時代に時間跳躍した時のもつれが残っているから。でもユイトたちはもつれを見つけられなかったのよね。見つけられないものを一体どうやってほどくの？カレンのもつれはカレンがほどけばいい。そうだね、その通りだ。カレンをクロノスターミナルへ連れて行ってもつれをほどかせるしかないだろうね。渡る、カレンの所在は確認できるか？そう言うと思って調べてるが全然ダメだ。動向が一切つかめねえ。まるで消えちまったみたいだぜ。仮に
カレンがヤクモの時代へ飛んだのだとすれば、カレンは過去の時代にいるということになるぞ。過去へカレンを探しに行くというのか。おい、お前たちが見たのは本当にカレンとヤクモだったのか。顔をはっきり見たんだから間違いないわよ。あ、いえ、顔を見たのはカレンだけだわ。でもあれはヤクモだよ。確かに伝承のマスク姿そのものだったし。ああ、そうだよ、マスクだ。それなら辻褄合わせられちまうじゃねえか。一人で納得しないで、説明早く。そう焦らせんなって、つぐみちゃん。史実の通り、ヤクモは大怪我のせいでマスクをかぶるようになったが、事故からしばらく経った頃、急に人前に出てこなくなって、ヤクモは人が変わったようだって噂されてたんだよ。人が変わった、まさか。本物のヤクモは未来から来たカレンに暗殺され、マスクの中身がカレンに入れ替わったと。だからどうなの。結局確かめるためには2000年前に飛ばなきゃいけないのは変わらないでしょ。いや、飛ばなくていいのかも。みんな、俺の兄貴の話、映像を見たよな。兄貴が言ってただろう。ヤクモスメラギは生きている。兄さん、何を。あの方は周防の地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ。そうか、カゲロウと同じコールドスリープね。周防の地下にヤクモがいるなら、ヤクモに会えば真実がわかるはずだ。カレン元連隊長がヤクモと入れ替わっていたなら、コールドスリープしているのはカレン元連隊長だ。あの人がどうしてそんなことをしたのかはわからないけど、事情を話してもつれをほどくのに協力してもらおう。だけど一体どこで眠ってるのかしら。周防の地下深くって荒はばきくらいしかないわよね。ヤクモがいる場所って言われて、まず思いつくのはスメラギ寮だよね。でもあんな観光地に。どうなのユイト、あなたの家のお墓なんでしょう。やっぱそうなるよな。けど俺も建物の中には入ったことないんだよ。スメラギ寮の管理は代々当主が受け継ぐんだ。だから兄貴に聞けば何かわかるかもしれない。本部長ですか。話を聞いてくれるといいのですが。実はさっきから兄貴の端末に連絡入れてみてるんだけど繋がらない。拒否されてるのかもな。よし、渡る。吹雪連隊長に頼んで兄貴に事情を伝えてもらえないか。連隊長を拒否はしないだろう。オッケー、任せとけ。ただすぐ反応あるかは分かんねえぞ。ならば一旦アジトに戻らないか。ユイとも重ねも疲れているだろう。そうね、休めるときに休んでおいた方がいいわよね。ありがとう、ゲンマ。じゃあみんな戻ろうか。おかえり。吹雪連隊長には連絡入れといたぜ。本部長との接触にはちょっと時間かかるかもってさ。サンキュー、渡る。ついでにカレン連隊長の状況も聞いてみたんだけど、吹雪連隊長にも全くわからないらしいわ。そうか、それじゃあやっぱり過去に。今のところ他に手がかりもないし、スメラギ寮に入れることを期待しましょう。たまにはルカとも話したいな。